お待たせしました。扉が閉まります。ご注意ください。お待たせしました。ご乗車ありがとうございます。電話チャイムです。次はドンタ3番です。お客様お願いします。感染症対策のため、マスク着用などの徹底施設や会話を控えてすることへの協力をお願いします。そんなです。出口は左側です。